どうも、ちゃこ先生です。今日はゲスト3人目です。ぐーたらパンダさん、書きたい字は声の筋トレだそうです。ボイトレに興味があるらしくてですね、それについての言葉だと思います。それではズームにつないでいきたいと思います。こんばんは。あ、聞こえますか？はい、聞こえました。え、今自分のお部屋ですか？あ、いや、自分のお部屋ちょっとうるさくて、うん、満喫きました。え、喋って大丈夫なんですか？あ、喋って大丈夫です。あの、ズームとかしていいって書いてたんで。すごい、外からっていうか家以外からは初かもしれない。あ、そうなんですね。うん、びっくり、ありがとうございます。じゃあ、名前と年ぐらい言っても大丈夫ですか？はい、ぐーたらパンダです。25歳、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。いやー、めっちゃ楽しみにしてたんですよ、今日。めっちゃ緊張した。え、緊張しました？ごめんなさい。書く字は声の筋トレで OK ですか？はい。グーパンさんの好きなものを教えてください。ボイストレーニングです。はい、ちょっとめちゃくちゃ興味あるんですけど、え、そもそもボイトレはなんで行こうってなったんですか？僕ら行く半年ぐらい前から、はい、カラオケに毎週行くって決めて、はあはあ、毎週行ってたんですよ。うんうんうん。その時の目標がユニゾンスクエアガーデンの檻を飾るって言います。はいはいはい、わかりますわかります。これを歌えるようになるっていうのを目標にとって、うん、半年ぐらい歌えるようになったんですよ。え、すごくないですか？それで、なんかこれ以上上手くなるの無理だなと思って、はあ、歌いに来ました。高音出すのが好きで、高音出せる曲をひたすら歌ってたんです、うん、え、それはいつ頃から？でも学生時代から好きでしたよ。よく行き出したの高校からですね。一人で？あ、友達と。あ、じゃあ最初はだから友達と言ってたんでしょ、最初は。いや、なんかある時期から、うん、なんか急に高音出るようになって。あ、そもそもね、自分が出るようになったんだ。そうなんです。うんうんうん。で、カラオケ楽しいなってなって、はい、一人で行きだした。カラオケからハマっちゃうもんなんですね。じゃあ、ちょっと緊張をほぐしがてら何個か書いてみてください。ちょっと待って、ノートもうちょっと見せてくれます？こっち。あ、すごいすごいすごい、変わった。バッチリバッチリ、すげー。ありがとうございます。え、ちょっと綺麗になったの分かります？なんとなく。そのボイトレつながりで友達できたりはしないもんなんですか？いや、しますね。え、どういう人？忘年会。忘年会？そう、仲いいメンバーだけで。楽しそう。医者志望みたいな人もいますしね。税理士。税理士？すごいな、いろんな人いるな。みんな頭いいですよ。へえ、その人たちも趣味でやってんのか？へえ、趣味やと思いましたよね。勉強のストレス発散。ああ、そういうことか。ボイトレとか聞くとすごいなんかガチなイメージがあって、だから結構ピリピリしてんのかなって思ったんですけど。いや、めちゃめちゃ緩いですよ。めちゃくちゃ緩いんだ。へぇー。本当は漫画に入りたい人だけじゃなくて、喉の手術で、うん、声があんまり出ないから、うん、それを直したりとか、喋り方を変えたりとか、そういう人も。え、ボイトレで喋り方って変わるんですか？いや、僕、受けたことないんで分かんないですけど。え、私、これしかないんだと思ってた、ボイトレって。僕もこの前、社長に聞いて。はぁ、あ。社長？あ、社長。え、待って、社長となんで喋る機会があるの？社長と普通におるんですよ。え、それで、なんか聞かれるんですか？なんでボイトレ来てるの？みたいな。いや、でもそんなの聞かれへんですね。歌詞書かへんの？みたいなのも言われますけど。曲は作れないんで、歌詞ぐらいは書きたいですね。あ、歌詞は興味あるんですか、グーパンさんは？そうですね、歌詞書いたことないんですけど、うんうんうん、書けたらいい。めっちゃいい、めっちゃいいですね。最終的にどうなったらいいなみたいな感じなんですか？あ、でも音楽活動みたいなのは、うん、してみたい？純粋に上手くなりたいっていう。でもなんか自分で詞書いたりして、それがなんかいろんな人に聞いてもらえたりしたらいいですよね。そうですね。もちろんボイトレなんかそういうの結構協力的で、うんうんうん、歌詞とか書いてきたら、はい、曲売ってくれるみたいなのを言ってくれてるんで、何人か別に曲作って、うん、PV も作ってもらって YouTube に出してみたいな。え、すごくないですか？めちゃめちゃなんか社長が行動力めちゃめちゃあるんですよ。じゃあもうなんか自分が歌うスキルとか技術があって、歌詞とか
曲とかそういう素材を持っていけば一個の作品にしてくれるっていう感じですよね。え、めっちゃいいじゃないですか。すごい、そんな協力的なんだ。めちゃめちゃ協力的ですね。はあ。え、もうどれぐらい通ってるんですか今。今1年ちょいぐらいですね。1年とかで詩持ってきたら曲にしてあげるよみたいな、そんなん普通言われなくないですか。だってそれは全然みんなに言ってると思うんですけど。本当？でも全く希望のない人に言わなくない？いや、君はちょっとその曲に行く前にもうちょっと練習しよっかとかそういうこと言われちゃいそうだけど。ブーパーさんのその努力が認められ始めてるってことじゃないんですか。あ、でも最近担当トレーナーの人に、ブーパーさん今伸びてますよみたいな。嬉しい。めっちゃ嬉しいじゃないですか。なんか最近なんかめっちゃ活動してないんですかって言われるんですよ。目つけられてません、いい意味で。でもまあそんなにいっぱいいますけどね、こいつで。まあプロで目指してる人はそれはもちろん本気だろうけど、なんか社会人で時間ない中継続できる人ってやっぱマジじゃないですか。その辺買われてるんじゃないですか。そうなんだね。いや、めっちゃ応援してますから。ありがとうございます。いや、すごいな。よし、じゃあ好きを変えたらめっちゃ変わる。で、力をね、こっちの方が短くで、跳ねる方が若干長く、ちょっと書きにくいと思うんですけど、バランスがね、そうそう、バランスがね。え、ちょっと待って、ちょっと待って、最後に書いたやつめちゃくちゃ上手くないですか。え、月が全然違う、すんごい上手い。ちょっと待って、やばいやばいやばい。もう全然、もう何の問題もない。最高。すごい。え、今更なんですけど、なんでこの字にしたんですか、今回。僕の担当トレーニングの人が、はい、めちゃめちゃ筋トレ好きで、めちゃめちゃボイトレに筋トレ絡めてくる。どういうこと。このトレーニングは、胸筋のトレーニングと似ててみたいな、僕全然わかんないんですけど。ボイトレで胸筋鍛えるわけじゃないですよね、だって。え、でもなんかその担当トレーナーの人の、はい、なんか夢が、はい、ジムとボイトレをなんか一緒にするみたいな。え、ジム？え、しつつボイトレするみたいな。ジムと、すげえな。え、でも需要あるかもしれない。だって体もさ、声を響かせる楽器の多分一つでしょ。そうですね。っていう意味ではジムと一緒にしてもいいだろうがっていう理屈ですよね。すげえな。え、実際になんか声っていうか喉って筋肉は鍛えられるんですか。鍛えられるらしいですね。あ、鍛えられるんだ。へえ。え、なんか声帯とかそんな、なんていうの。声帯は多分向いてますけど。え、ちょっと待って待って。え、声帯と喉の筋肉って別物なんですか。多分別物。え、声帯を巻いてる筋肉があるはずなんですよ。ああ、声帯の周りにある筋肉を鍛えるってこと？そうです。そういうことなんだ。私ね、こっちを鍛えるんだと思ってた、声帯の方を。声帯の長さとかは多分変わらないんで。まあそりゃそうか、そうですね。喉を鍛えると、要は疲れにくくなるとかそういうこと？そうですね。なるほど。声がより響くようになったり、あとあれか、なんかこう出したい音がより出しやすくなるとかそういうこと。そうですね。いや、結構発見だった今。知らない分野だからすごい興味がある。よし、ボイトレのとボイトレじゃない、筋トレか、筋トレのとな。この下の方が、まあ、長くなるように書くとかっこいいかな。そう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 、いいっすね、いいっすね。はい、もう、はい、100点です。え、もうレはいいかな。レはいいだろ。えいる、一応やるか。うまいな。すげえな。の飲み込みが早すぎる、すごすぎる。もう完璧ですね。じゃあおさらいで、最初の字の下に書いてもらえますか。ここですか。そこです。もう一発勝負です。うわぁ、やばぁ。ちょっと待って、見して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 。すごくない？え、めっちゃ綺麗。すごすぎ。やばいな。なんか字がね、大人っぽい。
全然違うな。え、グーパンさん的にはどれが変わったと思います？でも金ですかね。金だよね。月と力がなんかね、全然違いますよね。うん、進化した。ありがとうございます。今日はボイトレについてちょっと伺いながら、すいません、ね、テストなしでいきなり書かせていただいたんで、めっちゃ緊張したと思うんですけど。めちゃめちゃ緊張しました。なんか久々に実際いたんで、めちゃめちゃ下手やなと思って。でも上手になりましたね。はい、ありがとうございます。いや、私ね、個人的にはね、まあ、字もそうなんだけど、自分の知らない分野の話が聞けたのがね、すげえ楽しかったです。ああ、ボイトレの説明ってめちゃめちゃ難しい。そうですよね、知らない人にね。トレーナーの話とかめっちゃおもろかったんですけど。ありがとうございます。働きながらでもさ、続けてほしいなって思うんで、実際に活動を何かするってなったらまた教えてください、ぜひ。はい、じゃあ今日は、グーパンさんと雑談しました。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。